この縦は大黒川にいい形で入った。清水がラインと駆け引きをしながら黒川が時間を作る。そして木村に散らす。ただこの間に栃木も人数戻っているんですが、木村からマイナスのクロス入ってファーに入ってた。清水です。先制点水戸。42分、よく粘った木村からの長いクロスでした。いやこれはいいクロスでしたね。ファーでおーアクロバティック。いやこれは清水選手も無理聞きますよね。ここうまく枠に持ってって、まあ難しいシュートだったと思います、水戸先制点42分。